ずっと怒られてる。ですけどもね、皆さん、おのなんか告知とかありますか？早ない。どこ行くの今度は。恵子さん。あの自由なんですよ。あの人も B 型で、僕も B 型で、ミュージシャンと本気で曲順で喧嘩したりする。本当ですよ。ね。あの今日は小堀さんがもうあの最初からもう出ずっぱりで、もう忙しいので拍手を。いやいやいや。地味に卓球も忙しいので拍手を。あの俺ちょっと小堀に言いたい。はい。なんかブギー。ブギー。2人でやってたやん、5分押してるからな、そこなんだかんだ、ほんでこれ定時で始まってるからこれはみんなの努力やで、たぶんじゃああなたタイガータイガーの時に曲ね、短くしてたの、あ、してた、はい、あ、せやねせやねちゃうねん、俺後で思い出したよ、そういうとこやずっと怒ってるやん、また来た前に来て、あ、いいね、プロデューサーみたいなポーズするね、全体のプロデューサー、感想は、今までの感想言ってよ、すごい、うるさくて頭が痛い、ごめんなさい、さあ、下がれ、なんで一番前行くんだ、うるさくて頭が痛い、一番前行くんだ、おかしいやろ、ボケちゃんとしてるな、さすが、なんか英才教育半端ないですね、今日は小堀家のエンターテインメント半端です。半端ないんだよ。いわゆる僕らただ小堀家に巻き込まれただけなんですよ。ごめんなさいね。大丈夫です。ちょっと待って。つないでおいて。何が？何すかね。今日あの最初から小堀さんあの見ていただけた方どのくらいいらっしゃいますかね。はい。今日のじゃあ小堀さんの拍手で良さを表してください。どうぞ。あ、結構真面目なリアルな数字が優しすぎ優しい、ちょっと待って。